本当に独特の空気をまとった緩いんだけど何かこう芯があるというそういう番組ができたんじゃないかなと思っていますので、まあこれでラストっていうねことなんですけど、つよし P、 うん、つよし P ダサいですね。Love be love, don't let it slip away。 これいいよね、気持ち悪くて。 I'll never let it fade。 Love be love will never be denied。 Love be love and this is so sublime。 バッチリこちらとして、これ発動しようか。いやいや、やめて。体パンケーキになって顔バターになっちゃった。どうも鳥山明です。ちゃんと殴り書きした方がいい。おばちゃんじゃない、ほぼ。暑いやん、これびしょびしょやん、お客さん絶対。あと1分でバンド皆さんスタンバイです。暑い。今みんなを試してるとこなんですよ。オープニングでバーって出てきて、うわーってなるつもりが出てきちゃってるから、僕も一回出てるのにオープニングもう一回出ていくんで、こっちの人はまだいいんですけど、こっちの人完全に寝ちゃってるんで、何やったら手振られてるんで。100年落ちたらバンドの皆さん来た時に、はい、普段、まあ、ライブやるときに、まあ、耳のこともあるんで、結構微調するんじゃないですか。でもちょっとそれが当たり前ですけど、できない環境だから、飛び込むしかなくて、そういうのと僕らは、あの数分間を戦う仕事なので、
まあ、過酷な状況ではありましたけど、まあ、やっぱり普段自分の音楽を絶対一生聴くわけがないと思ってた人とかも聴いちゃうかもしれないのがこのフェスだし、あ、やっぱり自分が何かこうフェスに出させてもらうっていうところでどんな評価をね、いろんな人がしてくれるかっていうのがこれまた楽しみ、新しくエンドリー・ケリーのファンクを聴いてくれるオーディエンスの人たちが増えたらいいなって思っておりまします。やっぱり、まあ、僕はもういずれにしてもずっと音楽が基本の人生を、どの時間に行ってもほぼ音楽なんで、だからその音楽はどの音楽も好きだし、なんか自分はあんまり生き様を見せてるとかはないけどね、気持ち的にはないけど、まあ、自分を見せてるだけっていうか、とりあえず聴いてもらって、あとはもう任せようっていう、こういう場所に出て皆さんにいろいろ感じてもらって、あとはもう流れに身を任せるというのみ、別のものが映像的なことでちょっと同時に並行して走ってたんで、あの浮いてくださいというドレスコードがあったんで、浮きまくってくださいという。いいっしょこれ、はい、これは古着で見つけたやつなんですけど、今日あの家をいろいろこう探ってたら出てきまして、誰が言ってんねんっていうか、完全に見つけた時点であの話したよなは思い出してますけど、まあ、僕もその中心に立ってまとめることはやりますけど、意見も言えない、近寄れない、なんかそういうトップのイメージが、まあ、ボスっていうイメージがあるんですけど、僕が考えてるのはいつもボスにはなりたくなくて、リーダーになりたいぐらいっていうか、ボスにはなりたくなくてリーダーになりたいぐらいっていうか、僕はもうこんな気持ち到底ないから、逆に今日満を持して URNG のところをちょっと作っていってもいいですか、なのでとりあえずこのデデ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 っていうかリフが基本もメインで、ベースもあれブブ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 、Maybe so bass play loop. Yeah. Yeah. The feel, original feel. Yeah. My vocal melody, lyrics, and lyrics, I get bored more. And then eight drunker. Eight drunker. Yeah. So, oh, mix. Yeah. Backing is super funk. But vocal.I have all the world and a age marker. Oh, okay. Yes, the mix. So, それを今ちょっとやってみたい。あるものを魔法の演奏させてもらうっていうこともそうなんですけど、やっぱりその今年の
いろいろこう感じ取ってるものをそのままアウトプットするっていうのも大事なことかなと思って、その方の演奏に合わせてちょっとこうリアレンジをしてっていう風にやってまして、照明もそうだし、レーザーもそうだし、水も火もでプロジェクトもなんか全てが奉納になるので、こういっただけじゃなくて音楽楽器だけじゃなくて全てがそういう形を取れるようにセットリストを考えてるっていう。この奉納演奏っていうのはまたそのライブとはまた違う、本当にその場に居合わせたことによって感じるものがものすごく多すぎるというか、ただただこの今を思うっていう、あの場所に立ってやっぱ星空があったりとか雨がパーって降ってきたりとかすると、それに反応して演奏歌も変わるし、だからその本当にこのたった今を思いながら生きていく、まあありがとうとか愛してるとかそういう気持ちを今に対してつなげることに、まあ、必死に生きてるだけっていう。おー、かっこいいな。いいっすね。うん。あ、みんないいなと思って。剛くんの衣装すごい。光だ。今回はとにかくこれだけずっと大変な時代を過ごし、一人一人が日常を過ごしている中の何気ないそのポジティブではない感情も含めて、まあ、今の僕たちが生きている胸の内というか、それを神様の前で表現させてもらうことで平和につなげるとか愛につなげるみたいな時間へ歩いていこうかなっていう。Just live.
この時期もあるけどね、時期もあるけど、なんかこう歌うと、なんかやると雨降るっていうのはやっぱり昔からある。うわー、あれ、何で降ってきた。今日はいよいよこの日ですね。うん、そうやね、おはようございますでも雨降ってたりとかえ、なんて言うんですか。これはやっぱもう、なんかね、自分でスイッチをしてるわけでもないし、ちょっとわからないけど、とにかくみんながあたふたしないようにあたふたしてた。動じずにやっぱりもうこうするしかないから、もうありがとうぐらいの感じで、僕今は生きてますありがとうみたいな感じにしなきゃいけないけど、びっしょびしょやもん、みんなの機材大丈夫かな。シャープ1の時はもう本当に何も考えれてなかったっていうか、考えてるけどどれぐらいのことが許されてどれぐらいのダメなのか分からないし、 T にちなんだ大冒険が始まるってことですね。26回目とんでもない素晴らしい景色が広がっていると私は確信しています。 T を通して
まあ、僕のいわゆるそのクリエイターとしてのプロデューサーとしての場面をいろいろと提供させてもらえた場でもあって、やっぱりこう素晴らしい景色が広がってますよって言霊ってあるんだなじゃないですけれども、まあそういう気持ちで毎回毎回楽しくやらさせてもらってたんでね。でそんな中でこの強しP に関わってくださった人たちっていうのが、まあ、これだけ大変な時代の中でこんなに人のことを思い人に優しくできる人たちしか集まってないっていうのがちょっと本当に驚きで、めちゃめちゃ優しい時間が本当にずっと続いてるんですよ。非常に思いの詰まった時間しかなかったんで、すごくなんて言うんですかね、やっぱりあったかいんだからですよね。通信の中で生まれたキャラクターとかも鳥山さんだったりとかも鳥山さんも存在してるんで生まれてないですよ。単行本のここにあるところここの鳥山先生のだけなんで。どう、鳥山明です。お久しぶりです。鳥山明です。鳥山明です。鳥山明です。でもなんかもしかしたらいつかね鳥山さんとセッションする可能性はありますよ。あとはそのドラゴンボールの、なんか映画の主題歌、だから悟空の声でピーって言ってもらってから曲始まる。あーペーパーペーはあ、なんだか P が多くなっちゃってんぞ。ですね。ないです。ない。パペパペパーはないですね。そうだったらもういよいよすごいですよ、本当に。この建物の隅でね、話してることがそんな壮大な大きい話になっちゃったらすごいんですから。さっき言いましたもんね、言霊っていうのがあるって言いましたもんね。パペパペパあるかもしれないですよ、まあ、ひとまず最後ということでございますんで、まあ、See you ピーピューですね。ピーピュー。